今日はですね、前回引き続き、受動喫煙に関するお話しさせてもらおうかなと思っております。というのもですね、この前は子供ではなくて、大人に向けての、健康面から見た、受動喫煙なんですけども、今回は子供に対して、どのような健康被害があるのかということと、三次喫煙に関して見ていきたいと思っております。では今日は3つのテーマでお話ししていけたらいいかなと思っております。まず1個目が、妊娠中の喫煙が胎児の健康を危険にさらしますということと、タバコが子供の健康と将来を奪っていますっていう点で、換気扇の下の喫煙でも受動喫煙は防げませんっていうことになります。受動喫煙に関しては前回の動画を見てもらったらいいかなと思っております。で、まずはじめにですね、妊娠中の喫煙が胎児を危険にさらしますということなんですけども、妊婦の喫煙は、胎児の発育に影響を与えます。これはですね、ブラジルのある市で、行われた、研究なんですけども、5166人を対象としている研究になります。で、子供っていうものが、受動喫煙を受ける健康被害っていうものは、大人以上に深刻なものと言われてまして、受動喫煙による危険というものは妊娠中からすでに始まっていますと。妊婦さんへの影響としましては、流産とか早産のリスクが高まると言われております。で、あとはですね、胎児の発育にも悪影響を及ぼしますと。妊娠中の胎児っていうものは、タバコの影響で体重の増加が十分でなく、出生時の体重は喫煙をしない母親から生まれた子供よりも平均で 442g 低くなりますと。低体重児ですよね。低体重児であったりとか、未熟児っていうことでも、タバコによる健康被害が出ていると考えられております。で、しかもですね、子宮内発育遅延による確率は約2倍。低出生時胎児が生まれる頻度が 1.6 倍も高くなると言われております。つまりですね、こういった喫煙によって妊娠中から妊婦さんと胎児、お子さんですよね、は、危険にさらされて発育の妨げになっている可能性があると考えられております。タバコを吸っていてもですね、妊娠が分かった時点で禁煙するという女性は少なくありませんが、妊娠が分かる前の妊娠初期にはすでに胎児はですね、受動喫煙の危険にさらされていると考えますと、妊娠前から禁煙することが望ましいと考えられていますので、お子さんが欲しいと思った時は、夫婦間とか家族、職場への、禁煙相談をしてみましょうという話でございます。次にですね、タバコが、子供の健康と将来を奪っていますという話に移りたいと思います。で、子供の受動喫煙による健康被害に関しては、乳幼児突然死症候群 SIDS というものですけども、それと、呼吸器症状、脊端息切れ、または、気管支炎、肺炎、喘息とか中耳炎とかも、健康被害として挙げられております。中ではですね、この SIDS、乳幼児突然死症候群っていうものは、それまで元気だった赤ちゃんが、突然死んでしまうという病気になります。で、この SIDS ですね、これはタバコのリスクの因子でありまして、父親と母親が喫煙者である場合はリスクがその5.77倍になると言われております。で、妊娠中のタバコのリスクを考えると、やはりタバコをやめるのが最初ということが、今の段階では考えられております。で、またですね、全然関係ないと思われますけども、子供が成長して成人になった場合でも、胎児の時から受けているタバコの煙、受動喫煙の影響が続くと考えられてまして、成人になってから肥満、糖尿病、メタボリックシンドロームなどの生活習慣病と関連性があるということも分かっております。つまりですね、タバコを吸うことによりまして、こんなにも、皆さんのお子さんの健康を奪っていることも、タバコっていうものが、影響していると考えられていますので、子供の健康と将来を守るために禁煙というものを考えましょうということが、このタバコの受動喫煙に関しては健康として見ていきたいと思っております。
最後にですね、換気扇でよく触れている方いらっしゃるんですけども、まあ、換気扇だから、まあ、受動喫煙じゃないのかっていうことも考えられてますけども、これはですね、大丈夫じゃないっていうことが、あげます。まあ、うちではベランダで吸ってるとか、換気扇の下に吸ってるっていうことも考えられてますけども、まあ、そもそもタバコの煙っていうものは、まあ、換気扇で全て排出することでなくて、室内にはもちろん拡散されます。で、まあ、窓を閉めてね、屋外で吸っていてもですね、そのタバコの煙っていうものはもう隙間風を通って、まあ、室内に入ってこむので、こういったところはですね、タバコを吸わない家庭に比べて、まあ、自動喫煙の危険が3倍になるということも考えられています。で、それに対してですね、そのタバコの煙を、まあ、直接吸わないっていうことが自動喫煙ではなくて、最近では三次喫煙ということも、言われたりされております。それがですね、その三次喫煙というものは多分最近できた言葉なんですけども、よく言われている、まあ、二次喫煙というものが、これが自動喫煙、まあ、副流煙なんですけども、そうじゃなくて三次喫煙というものはご自身が吸っているタバコの煙の残留物を、吸うことになるってことが、この三次喫煙っていうものになります。例えば、まあ、タバコの成分が含まれている、まあ、壁紙とかですね、布とか、家具とかに、染み込んでいたりとか、あとは、喫煙スペースに行って吸ってきて、帰ってくるときに少しこう、まあ、上着からこう、タバコの匂いがするといったときに、それも一応吸っていることになりますので、そういったこう対策もこれから必要ではないかなというふうなことも考えられております。はい、では今回はですね、この3点について見ていきました。まあ、まとめていきますと、まあ、タバコっていうものは、妊婦さんとかその中にいます胎児にとっては本当にこう危険なものとなってまして、まあ、妊婦さんが与える健康被害としましては、流産とか早産になります。で、胎児に関しては、低体重出生時になったりとか、あとは、お子さんであれば、乳幼児突然死症候群 SIDS とか、呼吸器症候群ですね、そういったものも、考えられてまして、さらにそのお子さんがですね、成長した時に成人になってから肥満とか糖尿病などの生活習慣病になってしまう可能性も上がってくるということも考えられていますので、まあ、タバコを吸うことでですね、こんなにも、まあ、あなたの健康だけじゃなくて、子供さんの健康も奪っているということにもなりますので、まあ、子供の健康と将来を守るためにも、禁煙というものを考えていきましょうということが今回の話でした。はい、今は以上になります。まあ、僕は普段こういった、健康に関する情報発信を行っておりますので、ぜひ YouTube とか、サンド FM を見てもらったらいいかなと思っております。あとは、ノートとかブログをやってますので、記事を投稿したりしてますので、もしよかったら見てください。それでは頑張っていきましょう。